マックス選手はスタートで、ちょっと出遅れまして、うん、ハミルトン選手に抜かれてしまいまして、ちょっとスタートをね、クラッチ繋いだ瞬間グリップなかったってマックスは言ってたんですけど、まあ最近ちょっとそのレッドブルスタート良くないっていうのはあるんですけど、うん、まあ毎回その理由はそれぞれ違ってて、まあギアのシンクがちょっと外れちゃったとか、まあいろいろあったり、ドライバーの反応速度が悪かったりとかっていうのもあったんですけど、今回まあ明確な理由なんかっていうのは何も言ってないんですけど、うん、オンボード見てる限りだと、そのスタート前にグリッドつく前のバーンアウト、リアタイヤ温めた時のウィーンっていうのが、指示はその2回ロングバーンアウトっていうやつだったんですけど、うん、そのロングのバーンアウトの時間が、ちょっといつも以上になんかうーんって長くやってた感じはしたんですよね。まあ、ちょっと勘ぐりすぎかもしれないけど、やっぱり気合入ってるから、いつも以上にちょっと入念にやりすぎてしまう。うん、いつも以上に温めとくぜと思ってガーってやったのが、結果論としてちょっと想定の温度よりも高かった。そのせいでグリップしなかったんじゃないかなっていう気はちょっとしますよね。うん、どうしてもドライバーってそうやって、やっぱりリラックスしてるつもりでも平常心じゃないし、うん、チャンピオンかかってると、それこそ92年の、ね、ハンガリーで、マンセルがあの年圧倒的に速くて、もう余裕でチャンピオン取れるじゃんっていう、あのハンガリーでも、うん、マンセル思いっきりスタートでミスって、なんかスタートで4位まで下がったじゃないですか。あんだけ車で圧倒的に優位にあったマンセルでも、初めてタイトルかかったレースになるとああなっちゃうっていうぐらい、やっぱドライバーって平常心というか、いつも通りじゃないことをやってしまうもんなんで、2012年スパでフロントローに並んだカムイ選手がフロントブレーキ温めすぎて、こう、煙もくもくれちゃうみたいなね。とかっていうのも、やっぱり、いつも以上になんか、やっちゃうことがあるっていうのはね、しょうがないと思うんですけど、まあ、そういうことがちょっとあったかなっていうところで、スタートがね、反応が良くなかった。逆に、ハミルトンすっごい反応良かった。この、ね、0.25 秒っていうね、シグナルが消えてから 0.25 秒後に、クラッチリリースしてるっていう。まあ、この間一回、我々もやったじゃないですか、反応。まあ、0.3 秒はなかなか切れないよね。まあ、0.2 いくつだよねっていうところで。ハミルトンはしっかりやっているっていうところで。マックスは、ま、スタートがね、ソフトタイヤってなってしまったんで、Q2 でミディアムタイヤを潰してしまったことで、ソフトタイヤスタート、まあ、はっきり言うと不利、そもそもが。でもその中でもソフトスタートの、じゃあ有利をなんとか、いいところを伸ばして勝とうとしたんですけど、まあそもそもスタートで前に出られないともうかなり計画狂ってしまうんですよね。まあ持たないのは分かってるけど、まあ速いペースで走って引き離して、まあマックさんも2ストップするしかないような感じですから、そこをじゃあスタートで前に出られてしまうとどうしようかなんですけど、結局そっからのペースもミディアムのハミルトンの方が速くて、ギャップが6秒まで開いちゃうっていう状態だった。で、もう一つ、その、僕が決勝前の土曜総括で言ってた、マックスが、そのソフトスタートの不利をひっくり返して勝つためには、まあ、2ストップで勝つためには、結構いろんなハードルを超えなきゃいけませんよっていう、実は結構難しいですよっていう話をしたんですけど、まあ、一つ目のハードルは、まあ、スタートなんですけど、それ超えられなかった。で、二つ目のハードルは、自分がハミルトンより先にピットインしなきゃいけないのは確実なんで、そのピットインする、それもまあ、12周目とか13周目とかにピットインすることになるんですけど、うん、その時までに、後ろの人たちに対して、ピットウィンドウ、まあ、ここで言うと22、3秒なんですけど、開いとかないと、もうタイヤが垂れてピットインしなきゃいけなくなった時に、トラフィックの中に入っちゃうから、そうするともう本当に勝ち目なくなるから、うん、第一スティント、まあ、短い第一スティントの中で、後ろに対して20秒、22秒、22、3秒のギャップ作らなきゃいけないっていう二つ目のハードルもすごく大きかったんですけど、これもやっぱできなかったんですよね。で、ピットアウトしたらノリスの後ろで、まあ、ノリスはすぐにそのフレッシュなタイヤの勢い使って抜いたんですけど、うん、その後しばらくサインツに引っかかりましたよね。まあサインツでちょっとまたタイムロスを喫して、ピットアウトした時に、ハミルトンはもう次の週その、14周目にピットインして、フェルスタッペンの前を抑えちゃったんで、まあ、5秒前に戻って、まあ、サインツに引っかかったりなんかしてる間に、ギャップが9秒ぐらいまで広がってしまったと。ほう。だからまあまあ、これも結局もう勝負ができないような状態ですよね。同じハードタイヤで、全くタイヤの差が1周しかない中で、こんだけタイヤのタイム差が広がっちゃうわけだから、ちょっとまあ苦しいなっていう中で、チェコペレがまあ、スタートからハード、スタートタイヤの、まあずっとステアウトして、まあ本当だったらもう15周目ぐらいにはピットインしたいんだけれど、レッドブルとしてだから、チェコペレの役割はもうここまでずっとハミルトンが追いつくまで待ってて、ハミルトンをブロックするっていう役割だけをもう担わせて、
ずっとステイアウトさせてっていう形になりました。まあ、それまでにチェコペルのタイヤが垂れちゃったら、この作戦もうまくいかないんだけど、うん、まあ、チェコはうまくタイヤ持たせて、で、なおかつ、20周目、21周目、ちゃんとハミルトンをブロックして、うん、この9秒まで開いたギャップを 1.3 秒まで縮めた。フェルスタッペンがすぐ後ろまで来るまで、チェコは抑え続けたっていうね。本当は多分もうちょっと抑えようと思えば抑えられたと思うんですけど、もう後ろマックス来たからいいよって言われて、もう先行させてっていう最後言われてましたけど、これもその我々映像上では、バックストレートで1本目2本目で抜いたり抜かれたりで、あとターン内の飛び込みとかでバトルをしてハミルトンにタイムロスを負わせているように見えたけれど、もちろんそれだけではこんな9秒から 1.3 秒なんていうギャップは縮まらなく、 1.7 秒かで縮まらなくて、実際にはそのセクター3のくねくね区間、まあいくらゆっくり走っても絶対抜かれないっていうところで、実はむちゃくちゃスロットル戻してゆっくり走って、まあ、ハミルトン多分それでイライラもしたと思うんですけど、まあ、相当だから、まあ、チェコが本人が言ってる通り、やっぱり、その、通常のバトルではない、もう明らかにそのハミルトンをタイムロスさせるっていう走り方をしたんで、まあ、そういう意味では、その、ドイツ周回なんで何をやっても別に構わないんですけど、バトルをしていたっていうところではないから、まあ、そこはやっぱ、チェコの中ではフェアじゃない。マックスのためにそのハミルトンをブロックする、まあ抑えるだけじゃなくて、もう本当にめちゃくちゃタイムロスさせてるんで、そこが彼の中ではやっぱりちょっと納得いかないというか、もやもやしてるとこなんだと思う。あれがまあそのレース終わった後のね、表彰台の時の表情だと思うんですけど、まあそれぐらいチェコはマックスにのためにハミルトンをタイムロスさせた。まあ、ハミルトン追いつく前にも自分はバックオフして、ハミルトンにわざわざ追いつかせてましたからね。だからそれぐらい、相当やってましたから、まあ、本人の中ではちょっと、思う、どうなのかなと思うとこあるんだろうけど、まあ、レッドブルのドライバーとしてはそれはプロとして、レッドブルからお金もらってレースしてるわけだから。で、同一周回だからそれをやってはいけないという理由、ルールもないし、そのルールの中で彼はやれるだけのことをやったっていう、ことなんで、まあ、それ自体は批判はできないかなと思いますけどね。というぐらい、まあ、チェコがすごくいい役割をしたんですが、といったところで、まあ、このね、チェコペレがロックしてくれたおかげで、1.3 秒までマックスとのギャップは縮まったんで、この後すぐ後ろまでマックス来たんですけど、それも最後ね、チェコペレは、ハミルトンに抜かれた後、21周目のターン7の出口かな。で、マックスがもう後ろに来てたんで、もう行かせていいよっていう感じで。で、チェコペレは自分がスローダウンをして、そのターン7の立ち上がりのとこにある DRS 区間、検知ポイントで、フェルスタッペンを自分の1秒以内に置いてあげて、最後にマックスに DRS を与えるっていうことまでやって、自分がバックオフして、マックスにラインを譲るっていうことまでやってるんで、ほんと全部やれること全部やってましたね。あそこまで本当にやるかっていうぐらい。まあ、それを、ね、狙って計算してやれるっていうのもすごいですけどね。予選のあの、等を与え合うっていう戦略も、Q3 の1回目と Q3 の2回目でそれぞれ違うやり方をやって、それもどっちもうまくやってるんで、そのやっぱ技術というか、ドライビング技術がね、まあ、チェコだからできたっていうところはあるでしょうね。もちろんこのハミルトンとの実際のバトル、ターン9とかターン6、7のバトルもチェコだからできることだったと思うし、まあ、ボンちゃんだったら正直できなかったかもしれないし、ガスリーでもできなかったかもしれない、レッドブルの車では。そこは、すごくチェコペレはよくやったなと思いますよね。今回、まあ、レース週末通してそんなにチェコとマックスの差そこまで大きくなかったですもんね。最後予選は大きかったけど、巡航ペースで言うとそこまで差がなかったんで、今回は車的にまあ高速コーナーがあまりないから、リアのフラフラ感はそこまで大きく影響しなかったんだろうなとは思いますけどね。チェコの燃料少なめだったとツイート見たのですが、はい、実際はどうだったんですか？少なかったら54周目まで走れないんじゃないでしょうか。56 周目か。はい、いろんなこと考える人いるんだね。30周目ぐらいでリタイしたらワンチャンっていうのあるけど、まあ、あと2、3周でしょの分の燃料って、まあ、そんなにタイム期間影響しないから、まあ、わかんない。最後、レース後半はもう、カルカルのリーンで走ってたかもしれないけど、まあ、そんなことはしないと思います。さすがに、最初からリタイア前提というレースは絶対しないですね。まあ、ちょっと軽めにして、リーンで走ったんだけど、
ちょっと燃料足らなくなったって可能性はありますけど、うん、まあでもそれだったらエンジン の不具合がっていう言い方は絶対しないと思うんで、うん、マクラレンだったらしたかもしれないけど、あの当時のマクラレンだったら。あ、そういうことね。パワーを失ってみたいな書き方すると思うけど、はいはい、レッドブルは、あの、ホンダに責任がいくようなことは絶対言わないし、うん、あの、ホンダに言わせるようなことはしないと思うんで、もしホンダの責任じゃないんだったら、エンジンに不具合の可能性があったんで、みたいなことは言わなかったと思うんですね。うん、そこはまあ嘘はつかないと思いますよ。あとそうですね。だから後半まだ言ってないんですけど、うん、VSC で36周目に、VSC が入ったんで、フェルスタッペンはピットインすると。まあ、あの、どっかで、まあ、今までこのまま行くともう、ハミルトンには勝てないんで、ツーストップに切り替えて、フレッシュなタイヤで追いかけて、コース上で抜くっていうことしかできないんですけど、マックスも、その、本当だったら、ソフトスタートだったら、ソフトハードミディアムって取りたいんだけど、Q2 の2回目で潰してしまったんで、もうミディアムタイヤが1個もないと。本当は FP3 でミディアムで走って、決勝に向けたデータ取りして、で、Q2 ミディアムで通過して、このデータ使ってやるぜと思ってたのが、そこで予選で一回全部崩れちゃってるんですよね。あれは結構本当に痛かったですよ。あのまま負けてたら、正直あのロックアップ、フラットスポットで結構レース失ったよねって言えてしまうぐらいの結構大きなミスでしたよね。うん、でもまあ、そういうミスがあんまりなんか最近、あの、結果に影響しないっていうか影響しないように挽回できちゃうのもマックスの強いところであるんですけどね。それを、VSC36 周目に出たときに、まあ、じゃあピットインして2ストップにしようかというの。まあ、あの、VSC で中に入れば、ピットロスタイム短くできますからね、うん。みんなゆっくり走ってるから。まあ、そういうチャンスでも使わないと、ちょっと2ストップに切り替えても抜けないっていうか、追いつけないぐらいの状況だった。まあ、かなり圧倒的に不利な状態だったんですけど、うん、まあ、VS 中にピットインをしたんだけど、それでも、ハミルトンとのギャップはまだ17秒あったんですね、うん。ピットインしちゃったんで。で、あの、そっからマックスはプッシュして、まあファステストをその時出してるんですけど、こっからね、もうあとはコース上で追いついていくしかない。で、その17秒差を追いついて、なおかつ、まあコース上で抜かなきゃいけないって考えると、まあ1周あたりタイヤの差が22周差、22周ハミルトンよりもフレッシュなハードタイヤ履いてたんだけれど、うん、まあ実際には1周あたり 0.6 秒 0.7 秒早いタイムでしか走れなかったんで、うんうん、まあ、この計算でいくと最後まで追いつかれないよってハミルトン言われてましたよね、うんうん、でただまあここで2ストップに切り替えたからこそ結果論だけど最後53周目にセーフティーカー出た時にあのフェルスタッペンはハミルトンの14秒以内にいたんですよ、うん、でハミルトンがピットインできなかったんですよ。もしここで諦めたでずっとタラタラ走ってたらハミルトンがセーフティーカー出てもピットインして自分がソフトで前に出るっていうことができちゃってたから、ここでプッシュしたっていうのが大きかった。でもこれができたのは、当然さっき言った通り、チェコペレが9秒差だったのを 1.3 秒まで縮めたっていう、一回そうやってるのが大きいんですよね。7秒以上縮めたのと、で、あの VSC で切り替えてプッシュしたっていうのが大きいんですけど、VSC が出た時に、じゃあハミルトン入ってたら、これ、ハミルトンもフェルスタッペンとタイヤ同じになるんで、もうこれで勝負あっただったし、実は。はいはいはい。で、これハミルトン入れなかったのは、やっぱりペレスにブロックされて、フェルスタッペンとのギャップが縮まってたからなんですよ。うんうんうん、もしチェコペレがブロックしてなくて、ハミルトンバンバン逃げてたら、この VSC が出た時にもハミルトンはピットインして、タイヤ交換することができた。で、最終的に53周目セーフティーカー入った時に、ハミルトンはピットインできなかったとは思うんですけど、でも、もし VSC36 周目でハミルトンがピットインできてたら、タイヤの差は44周目のハードじゃなくて、まだ20周目ぐらいのハードタイヤで走れてた。だから、ハミルトンとフェルスタッペンのタイヤ差はもっと小さかった。一周の最後のリスタートがあったとしても。だから、ここでもチェコペレは VSC でピットインさせなかったっていうところでも貢献してる、実は。ギャップを縮めただけじゃなくて、で、最後のセーフティーカーでピットインさせなかったっていうだけじゃなくて、VSC でもピットインさせてないっていう。要するに44周、ハミルトンに走らせるっていう戦略は、チェコペレがやってるっていうところなんですよね。で、それに対してフェルスタッペンも VSC 使ってプッシュしまくったっていうのもあったから、最後この53周目にフェルスタッペンがここにいたっていうところなんですよね。まあ、結果論で言うと、VSC が出てなくてとか、ここでピットインしなくても、この、21周目から35周目までのこの傾きのままずーっと来れば、まあそんなに53周目、ハミルトンとフェルスタッペンのギャップは変わらなかったかもしれないですけどね。うん、VSC で入ったか入んなかったかは。でも、
チェコがブロックしてなかったらハミルトンは VSC の時にピットインしちゃってるから、うん、まあ、そうするとタイヤの差はちっちゃくなってたんですよね、うん、だからすごくそのチェコの働きは見た目、あのブロックしたよっていう見た目以上に実はこの後ろで2回も効いてるっていうところですよね。 VSC と SC の時に効いてるっていうのが結構大きかったんですよね。なるほど。というところが、まあ、あのレッドブル側が勝てた理由、結果論として、まあ、最後にセーフティーカーでピットイン、まあ、あそこはハミルトンが入んなかったらマックスが入るっていうのはもう考えるまでもなく、うん、マックスは別にあそこでピットインしてポジションを落とそうが何しようが、ハミルトンを抜けなかろうが、リスタートなくて抜けなかろうが、2位で終わったらもう意味がない、はいはいね、あの2位を狙ってるわけじゃないから、うん、チャンピオンシップ取るためにはハミルトンの前でフィニッシュしなきゃいけないから、失うものがないので、現状2位で走ってて逆転の可能性ないんだったら、うん、だからハミルトンは失うものがあるから入れなかったけど、マックスは失うものがないから、まあ、そこで入れるっていう、まあ、もちろんボッタスがいたらちょっと入れなかったと思いますけど、うん、もしくはまあそれでも入ったかもしれないですね。ボッタスが14秒以内にいたらピットインしてボッタスの後ろになるって思っても、うん、ソフトタイヤに履き替えたらボッタスぐらいサクッと抜けるわで思って入ったかもしれないですけどね。レッドブルだとアグレッシブにそうやったかもしれないけど、まあでもちょっと判断迷いますよね。でもボッタスいなかったんで、まあサクッと入れちゃうっていう状況になってたっていうとこですね。なあ、まあボッタスが本当に角田くんに抑えられて、ね、あのレッドブル勢からはだいぶ遠いところにいたんで、まあ、それもレッドブルとしてはすごく楽にこのチェコを使ってハミルトンを妨害するっていう戦略もうまくできたし、うん、まあ、ね、その後チェコはもうやっぱりちょっと下がっちゃってるけど、そのピットストップでこの下がった後のギャップはほとんどこのマックスと変わってないですからね、うん、同じペースで走れちゃってるから、まあ、燃料軽くしてるってことはまあないでしょうね。軽くしてて最後足りなくなって走ってんだったら多分もっと遅いペースで走ってると思うんで、というところで、まあだから最初に振り返ったように、そのレッドブルとしては2ストップ作戦でコース上で勝つ、外的要因なく勝つっていうことは、まあ正直一つもそれを果たすためのハードルは一つも超えられなかったんですよね。スタートも第一スティントも第二スティントも全く超えられなかったし、まあ全体的なペースが遅かったんで、そこはもうレッドブルも完全に認めてますよね。車の速さとか戦略としてはもう太刀打ちできなかったっていうのはね。ただまあプッシュし続けたから、もうチャンスほぼないっていう感じの中でも全力でプッシュし続けたからこそ、最後のセーフティーカーが入った瞬間にそのチャンスがつかめたっていうことなんで、プッシュしてなかったらセーフティーカー入ってようがリスタートしてようが勝ててないですから、うん、そこはレッドブルとフェルスタッペンと、もうチェコも、うん、角田くんも頑張ったからこういう結果になってるのは、それはもう間違いないですよ。それはもう確かなんで、そのレッドブル、フェルスタッペンのチャンピオン取ったっていうことが、まあもちろんセーフティーカーが入らなければこれなかったわけですけど、うん、セーフティーカー入った後、レースディレクターの采配がどうのこうのっていうのはもう全部抜きにしても、彼らはベスト尽くしたからこの結果になったんだよってことは、もちろん称賛しなきゃいけないことですよね。と同時に、まあハミルトンも全力尽くしたけど、不運はハミルトンの方に行ったっていうだけで、うん、そこは本当に両者とも素晴らしい、最後の最後まで諦めないレースをしたっていうことで素晴らしいレースだったと思うんですよ。うん、というところですかね。まあその最後の一周のね、バトルもあんだけ絶望的な状態でもハミルトン諦めなかったし、フェルスタッペンもそこを全部読んだ上でギリギリターン内までポジションをキープしたっていうね、トップの座をキープしたっていうバトル一周、最後の一周というか三分の二周のバトルも素晴らしかったしって、そこはもう本当にいいものを見せてもらったのは間違いないですからね。というところでしたね。